東芝ブレイブルーパス東京キャプテンのリーチマイケルです。僕たちは20年来てて、必ず鹿児島来てから強くなるとか、環境も本当に良くて、グラウンドの芝の状態だったり、ジム、ホテル、ご飯含めて本当に充実した合宿できるところなので、ぜひ鹿児島でキャンプして強くなってほしいなと思います。